簡単に手に入りました。そしてそれを手にした時、私は全ての悩みから解放されました。私は何をすればいいのかはっきり分かったんです。ピストルが私に、殺せ、夫を殺せって。エリコさんの遺体を別の場所へ移すことは最初から決めていました。強盗の仕業と見てくれればそれでいい。そうでない場合はエリコさんに容疑をかければいい。私は弱い人間です。拳銃がそんな私を